西武隅田メジャースカウトから大絶賛。アジアプロ野球チャンピオンシップで MLB 関係者から目を引いたのは隅田知弘投手だ。最速149キロの直球、120キロ台のチェンジアップを軸にした左腕の投球内容に韓国ユジュンイル監督も攻略は難しいと脱帽したほどだった。メジャースカウトの一人はチェンジアップがよく抜けていた。今年はまっすぐがばらつかなくなったことで、より威力が増したように感じる。1年目から連敗が続いてしまい、結果は出ていなかったけれども試合を壊した登板は少ない。これから、どんどん結果もついてくる投手になるはずだと今後の急成長に太鼓判を押す。国際試合の初舞台で見せた素晴らしい投球は MLB での活躍をも期待を抱かせる二十分な投球でした。あら、嫌だちーちゃんが、世界中にバレてしまった。いつか、メジャーに行ってしまうのかしら？まあ言うて国内リーグ9勝10敗のピッチャーですが、スプリットとチェンジアップの投げ分けマジでいい。さすがドラフト1位だね。スミチー世界に見つかってしまった。左腕の需要本も高いんやね。隅田まで海外志向出たらさすがにセーブ終わるわ。隅田くんもいつかメジャーに行ってしまうのかな。来年のプレミア12に選出されそうですね。来季は2桁頼みます。チェンジアップに関しては球界トップクラス。来年は何かタイトル取るんちゃうか？さすが重複指名のドラ1。来シーズン覚醒した隅田が何勝するか楽しみだ。高橋メジャー行きます。平メジャー行きます。あかん、今井しか残らん。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。